はい、こんにちは、カズボです。ドラゴンクエスト9続きやっていきたいと思います。とうとうね、今回ねパート100なんですよね。そしてね、前回からの続きでこのね、水のダンジョン、実はね、ゴールドタヌーとかね、デンガーとかね、前回出てきまして、奥まで行きたかったんですけどね、かなりのねイベントを消化できましたので、まあそれもそうなんですけどね。そしてね、9階まで行ったところ、あのゴールドタヌーとね、デンガーが出てきてね、で、その先に、まだ13階まで行ったらね、モンスター変わるんですけど、13階をね、確認した後に、まあ、前回ね、撮ってなかったですけどね。あ、これは新しいモンスターがいるということで、まあ、出てきた感じだったんですよね、実は。なので、この3階からね、いろんなもの起こってるので、まあ、拾いながら行こうと思うんですけど、9階まではね、一通りね、前回の動画で紹介してますので、あとはね、もう本当に10回、11回ぐらいかな。収録してないのは。あと、行くまでにね、いいもの拾えれば、収録しようかなと思ってます。はい、見事にね、開けてはいけない箱をね、2回開けてしまったんですけど、まあ、ランダムなんで中身はね、いいものが入ってる場合もあれば、ああいう外れもありますんで、何かしらね、拾いたいですよね。パート100なんでね。まあ、パート100じゃなくても拾いたいですけどね。パート100までに結構拾ってましたよね。これも前回紹介したね、デンガーですね。デンガーとか、13回まであったんでね。ああ、危ないビッシュ入ってればね、100にして危ないビッシュ入ったってなったんですけどね。あ、これゴールドタヌー。前回のシワクチャの手紙のイベントですね。やっぱりね、100まではね、かかると思ってましたけどね。まあ、当然といえば当然ですね、ドラクエ9やった時から覚悟してたんでね、それは。だから長い目で、まあ見ていただければいいかなっていうね。いずれ最後までやるので、まあ何かしらね、焦って、先にね、まあ1から10まであったとしてね、1をやってね、8をやって5とかやるとね、おかしくなっちゃうので、まあ順番にやっていけばね、まあ最後は10になるので、まあそんな感じで見ていただければいいかなっていうね。はい。とりあえずね、12階は初ですね。初っていうか、ここ来て、前回ね、ここ降りて、13階あるじゃん。よし、次回やろうってことでね、まあ終わったんですけど、12階ね、回ってないです、そういえば。階段が近くあったので、降りて確認してね、あるかどうかだけ確認して、ボスだったらそのままやっちゃうと思ったんですけど、ボスじゃなかったので、このゴールドタヌー出現したパートでね、さらにまた上出てくる。いつもね、まあ、4体ぐらいね、紹介するときしてたんですけど、クエストね、2つ挟んでしまったので、さすがにね、ちょっと長いなと思ってね。まあ、長いに越したことはないんですけどね、編集がね、大変っていうかね、どこ、どうしようかみたいな。まあそういうのもありましたし、かなり時間来てましたしね。まあそういうのもあったんですけど。玄関にタッチしてしまった。神のごときスライムが一撃。そうだ、もう一体スライムのね、スライム系でスライムと名前のつかないね、モンスター出てきたらね、また回ろうと思うんですけど、ゴッドライダーとかね、デンガーとか出てきたので、ウォルド村のクエストですね。それもまだやってないので。もうね、ステルス使ってもね、もうモンスターでかいのとかいるので、当たるときね、普通に当たりますんでね。これでおそらく全部かな？奥は、ないね。さて、13階来ました。ここからは新モンスター出るはず。あ？これ砂漠にいるやつじゃん。名前なんて言うんだろう。ダークマリーン。初。マヒャリドス一撃で行くか、これ。見破る。ああ、こんなのいるんだね。多分ドラクエ9人しかいないと思いますけど、これは。ダークマリーンってね、なんか名前的に普通ですけどね。
まあ、マリーンなのでね、まあ、海の敵ですよね。強いな。ダークなんで闇のね、感じですけど。だからライトホストが効くんじゃないかな。さて、見ますか。あともう一体なんかいるはずなんだよね。お、いました。ああ、ここね、前回見つけたんでね。ゴルダンの20匹倒さないうち落としたんだ。はい、ダークマリン。お、厚手のグローブと悪魔の杖落としますね。真空波を巻き起こし、闇のブレスへ畳みかける。暗黒に潜む魔物、光の攻撃で倒そう。光を放つ者を憎み、闇で全世界を包み込み、深海のように暗くして支配しようとしている。ああ、まあ仮の闇だね。おおお、おお、いきなりブレてた。何いいんだろうな、ここ。ああ、イエローサタンね。これも、まあ二つ前だね、これはね。パート100なんでね、まあ、新モンスター出てきたんで嬉しいですね。一番下何人だろうね。あと1種類なんですけど、魚の実は。さすがに、もう回復量は間に合わないですよ、あんなんじゃね。はい。一応ステルス使っていこうかな。お、なんだ。あ、コムの羽か。こうやって勝利の鎧盗みましたからね。最強の鎧ですね。今主人公装備してるんですけど、今ね、栄光の鎧ですね。確かね。それになって、まださらに上あるんですけど。あと一種類何いいんだろう。デンガーじゃないもんね。デンガーは一個前なんで。お、ゴールドタヌ今ちらっと見えました。何いんのかな。お、デンガー。宝取らせて。聖者の灰。ああ、なるほどね。ゴールドタヌー。ああ、でも横スルーしていけるか。ゴールドタヌーちっちゃいからね。イエローサタンも、まあちっちゃいから横いけるけど。お、宝ありますね。450。これなんだっけ、クエスト、これだね。ネルグイの大勝負。あのね、狩人のパオにいるネルグイから好きな子にかっこいいとこ見せたいから協力してと頼まれた。ドラゴンウーを3ターン以内で倒して巨大な牙を取ってきてあげよう。これですね。ドラゴンウーですね。先ほどね。ドラクエ7にいたモンスターです、あれは。で、こうやってる間ね、まあ消えるので、まあ探すしかないですけど、まあいいでしょう、それは。いること分かったんで、まあそこ出てきますね、これね。ああ。すごいね、ステルス使ってんのにね。当たっていきなり襲いかかってきた闇のブレス吐いたって。なんだ、あ、痛恨か。え、あんな動きすんだ。はい、来ました、ドラゴング。ね、これドラゴングだよね。ね。お、2匹いる。とりあえず、ミアブルやって、マヒャデドス。そんな簡単には倒れない。そうね、スターキメラがね、このね、色違いの緑色のね、ギガントドラゴンより強かったんでね、さすがにこの大きさでね、まあ、ギガントドラゴンの上のモンスターはさらに強いでしょうからね。3ターン以内に倒してくれって言ってましたよね。
あ、いけます。まず1ターンだから。これ2匹で出てきた時も3ターンでいかなくちゃないかな。まあこれダメージでね、まあ炎に耐性あるかどうかわかりますね。あ、炎耐性ですね。氷とか効くんかな、じゃあ。お、竜の鱗。はい、巨大な牙手に入れた。まあこれは楽勝ですね。見つけさえすればね、3ターンでいけますね。もうここまで来たらかなりレベルになってるんで、ね、はい、ドラゴンウー。名前に点が入ってる。竜の鱗とドラゴンクロウを落とします。果てしない HP を誇り、敵全体を苦しめる技を使うドラゴン。土と炎の攻撃に強い。だよね。ナノウーはドラゴン拳法5段の証だという。まだまだ伸びしろのある期待のルーキーなのだ。これ以上伸びるのか。え、ってことは、ドラゴンウーってことは5段の証。ドラゴン5段って意味？ドラゴンなの？おっと。そういえばこれドラゴンっていないね、このゲームね。炎じゃないと氷効くだろ。ああ、500では弱点だね、これ。果てしない HP。ああ、まあ1000くらいありますね。2発余ったってことは1発目じゃ死ななかったってことだもんね。よし。じゃあ、あとは拾いながら行けばいいのですけど、まあ17回なんてないと思いますからね。おそらくは。見たことないんで、とりあえず17回は。お、宝がある。魔法の聖水。あ、そんなランク高くないですね、これはね。あ、ここで終わりなんだ。え、今何回だったこれ。13？ あ、ちょうど13回で終わりだったんだ。なるほどね。なんだけど、大収穫の13ですね、これはね。何がいる？今更ですかって感じだけど、これも 2% あるからね。あのね、高ランク行くと、ボスもね、何でしたっけ、一番最初。黒竜丸から、あのね、まだ見ぬね、一番最後のフォロボスの次あたりまで、全部出てくる感じになりますので。ボッコさん盗まないかな、2%。まさかの100で出てくると思わなかった。まあ、これはじゃあね、貯めて。まあ、倍生きると応援貯めるの攻撃で多分いけると思うけどね。花子さん盗んどけばいいか。とりあえず攻撃しちゃったけどね。いけつか波動やってくるんだよね、これね。あと、スライムベフマーズに呼ばれたらね、無心攻撃が横に行くかもしれないから。なんだかんだまだ14食らうんだね。お、プラチナヘッド盗んだ。いったんじゃないかな、これで。どうだろう。ここって特殊なのかな？そんなことないよね。HP が同じだったら絶対デンガーの方が強いけどね。おお、68か。60の地図でここだもんね。ってことはまたいいのあるかもしれない。今回パート100なんでね、ちょっと見たいよね、そこら辺は。 OK。 はい、クエストがね、だんだんと埋まっていきますということでね、もう一個ぐらいクエストを解放してもいいかもね。ただクリアできるかどうかがちょっとわからないので、あともう10個ぐらいなのでね、あと受けてるクエストだけかな。はい、来ました。それはまさしく巨大な牙。ささ、早速、渡してくんろ。これで、あの子を落とせるべ。ネルヴィに巨大な牙を渡しますか。自力で何とかしなさい。そんな、それがなかったらあの子を落とせねえ。ああ、どうすればいいんだ。あげるあげるあげる。そんなケチじゃない。大丈夫。反応が見たかっただけね。これは俺だべ。遠慮なく受け取ってくんろ。武神のリスト。これで準備完了だ。早速あの子を呼ぶだよ。
誰を呼ぶ。またおめえか、しつこいべ。これで何度目だ。おら、弱い男は嫌いだ。おら、実は、おめえのためにこれを、ほれ、巨大な牙だよ。あれ、おめえがそれを。いや、すごいだな。おら、見直しただよ。えへへ、これでおらと付き合って。ゲゲゲ、なんで魔物が。キャー、助けてくんろ。あ、危ねえ。おう。体中ボロボロだが、なんとか勝ったべ。すまねえ、オラ強くねえんだ。オラ本当は弱虫で、虫一匹殺せねえ小心者なんよ。実はその巨大な牙もな、この旅人さんが取ってきてくれたんだ。オラな、嘘ついてたんだ。へへへ、情けねえだろ。こんな弱い男なんて好きにはなれねえよな。いや、そんなことねえべ。命がけで守ってくれたでねえか。おめえは強い男だ。それじゃ、オラおめえが好きだよ。もういいことだ。うー、やっただ。おら、やっただよ。旅人さん、おら、目が覚めただ。体でぶつかっていかねえと気持ちは伝わらねえんだな。物に頼ったおらが間違ってただ。手間かけさせちまってすまねえ。どうか許してくんろ。おお。危うくね、卑怯な男になるとこだったけど、まあ、タイミングよくね、モンスターが出てきてね。まあ、モンスターかわいそうですよね、でもね。でも、守ったのでね、いいですよね、それはそれでね。やっぱりね、見抜くのも大事ですね。まあ、強い男がね、まあ、好きだっていうのはね、まあ、先ほどの女性の、まあ、理想なんでね、まあ、理想はね、人間それぞれあるので、いいんですけどね、やはりね、自分守ってくれる男の方がやっぱ強い男よりね、好きだってことでしたよね。まあ、正々堂々としなさいってことですね。ということで。いや、パート100にしてね、いい教訓でしたね、あれはね。あ、これはね、名前、スライムの、スライムとつかないね、モンスター8種類。首穴城下町に困ってる人がいるようだ。戦闘車場に何か。あ、ここら辺もね、埋めていかないとね。首穴城下町に困ってる人、誰だろう。どっかにいるんかな。旅の方、どうかこの行商人ギリーをお助けください。あ、これ知らないな。首穴に来る前にちょいと宝の地図で見つけた洞窟で寄り道をしていたのですが、あれ待って、これ前話したっけな。なんとカバンに穴が開いてまして、妻が作ってくれたおにぎりを洞窟にばらまいていたんです。そうしたらちょうどその頃からギャオースが強くなり、シーパーになったという噂が。待てよ、ギャオースって水のあるダンジョンで、ってことはさっきのドラゴンウーよりさらに上がいるってことか。シーバーンだって。ギャオースの色違いってやばくないか。妻のおにぎりを食べれば私だって元気になるんです。ギャオスもきっと食べたんです。お願いです騒ぎが大きくなる前にどうかシーバーンから私のおにぎりの証拠回収してくださいギャオスが何、おにぎり食べてシーバーンになると、すごいな。あ、 OK、 173だ。じゃあ水の地図探さなくちゃいけない。煉獄魔鳥もそうだしな。回収してきてくれますか。ありがとうございます。俺はたっぷりしますよ。私が行ったのは水が流れて、そりゃそうだな。宝の地の毒性した。私は妻のおにぎりが大好物で、それはもうたくさんのおにぎりをばらまいてしまいました。なので10個、いや、10匹のシーバーンから証拠を回収してきてください。またね、ちょうどいいね、これもね。ちょうどいいんだけど、これはまた違うパートだね。間違いなく100超えるね、このゲームはね。表だったら40いくつかで終わったんですけど、さすがにね、どこだろう。ちょっと地図見てみよう。探してみて、次目星つけて、まあ、このシーバーンもいいですし、まあ、行ってない地図ね、入ってみて、地形がどんなんかだよね、まずね。この発見済みはおそらく、まあ、入ってね、違ったんでしょうね。79。79、これ気になるね。この79でそういう地図だったらすごいとこだよね。とどろく魂の地図。まあ、それもいいけど、低ランクのとこ行った方が、なんだろう、まあギリギリ感はあるかなって感じするけどね。ここ見てみようか。これどこだ。先ほどのが上の方だったので、ここじゃないな。よくよく見るとほら水かな。ああ、これか。これも全部出てきたんだっけ。79って結構いいよね。
ラストテンツクがいる。あ、ここ周りがあるな。どうしようかな。スターキメラ。待って、もっと良かったな、前来た時。まあいいや、これはこれでちょっと置いときましょう。もしかしたらいいものがあるかもしれないからね。今のところ自分の中で最強の地図が、まあ、カズボの地図で通称ね、アラブル、悪霊の地図がやばいので。やばいって言ってもね、すごいね、有名な地図ほどではないけどね、そこに落っこってるような普通に落っこってますんで。これはナザム。いらない地図もね、そろそろね、整理しないといけないので、おそらくここだと思うんですけど。あー、これか。遺跡か。遺跡は全部いたんかな、もしかして。一階で何が出てくるかだよね、まずね。ゴーレム。あー。なるほど。まあ、そんな地図もないね。やっぱり高ランク見つけるしかないかな。60でも結構いいのあるもんね。これって、この滝のとこですよね。絶対ね。7つもルビーの原石落っこってますからね。ここと、ここのね、まあ、くぼんでるところ。はい、やりました。これはどこなんだろう？来たー。炎の地図。ここは、ブラックタムか。どこだろう？一階でブラックタム。これ普通だよな。待った、ここ炎ね。覚えとこう。ルビーのとこが炎ね。炎、煉獄魔鳥いるかもね。それだったらそれでね、今回ね、ドラゴンウー戦ったので、まあ、違うパートに回したいんでね。今のが。ここら辺ね、せめて60台全部見つけよう。残された運命の地図。あった。ああ、これか。残された運命の巣。いやー、しかしね。炎はちょっと大きいね。あ、ここだ。ああ、遺跡だね。ここ、バラモスの地図のとこだ。さあね、魔王もね、やらなくちゃいけないね。全く同じ場所なんだね、ここ。さて、なんだ。あー、遺跡か。行動って書いてるけど遺跡だもんね。何がいる？あ、あ、いらない。あった。ここはなんだ？来た、加工。おー、ここは熱い。一階から地獄車がいる。ということで、どうしようかな。煉獄魔鳥もいるよね、絶対ね。ってことは、はい、ということでね、目星つきましたね。この2箇所ね、残された大地の地図と、行かれる光の地図。入ったらね、煉獄魔鳥いたら、なんかね、羽持ってきてくれみたいなイベントありましたよね。これがね、167番目、綺麗になる日、アイスバリー海岸の北の小島で、小鳥のヨッピーに煉獄魔鳥のお宝を手に入れてと頼まれた。大事なお宝なので滅多に落とさないらしい。粘り強く頑張ろうということで、煉獄魔鳥がね、先ほどのね、炎の、ね、加工のダンジョンにいますので、まあ、1階からね、地獄車いたところ熱いので、まあ、2部作ですね。まあ、2つ入りますけど、まあ、あんまレアじゃない方から入ってね、次レアなの入りましょう、次回ね。そして、なかなか落とさないらしいので、粘り強く頑張ろうって書いてるので、まあ、ちょっとした覚悟いるかな。まあ、すぐ落とすかもしれないけどね、もしかしたらね。ただスライムのね、おしゃれな花ってのがね、すっごい落とさなかったので、まあそんなの考えるとね、まあどうなんだろう、落としやすいクエストもあれば落としにくいクエストもあったり、あとシーバーンって出てきましたよね。だから水のあるダンジョンあったら行こうかなと思ったんですけど、とりあえずないので、まあこの辺りを攻略しながら水のダンジョンだったりね、あと氷のダンジョン出てくれば、まあさらにね、奥に進めて、またクリアしたらね、クエストを受けてって感じでやっていけると思いますので、そんな感じでね、また進めていきたいと思います。とりあえずね、今回また1個ね、クエスト進んだので、よしとしましょう。ということでね、この危ない墓参りもいい加減クリアしたいんでね、危ないビスで全然出てこないんですけど、この人はね、C 番、現在0個回収してるということでね、こんなもんね、見つけちゃいやっていきたいと思います。とりあえずね、今回ね、ここで終わりたいと思います。まあ、おかげさまでパート100まで
行けましたので、このまま、まあ、300まではないと思うけど200はないかな。でも魔王もねレベル99とかね、そこまでやろうかなと思ってるんですけど、さすがにね均等にやってくださいって声もありますけど、均等にはちょっときついかな。まあ、1個ずつ埋めていければいいかなと思ってるんですけどね。ただ1個埋めるとしても100まで、99か、99までは一気にねいかないので、まあ、ちょこちょこ上げていくしかないのでね、まあ、このぐらい上がったら他のとこもねアイテムをねとりあえず全部入れるまでやってみてとかね、そんな感じでやっていって、まあこうやったらね簡単にいけるとかね、もう最後の方になってくるので、あとねアイテム 2% のアイテム集めたりとか、そんなことやりながらね進んでいって、まあ完結できればいいかなと思います。とりあえずね追加クエストは、まあ、できるとこまでやってね、埋まらないものは埋まらないので、あとまだ取ってないのもありますしね、まあ、できるとこまではやろうかなと思います。よろしければグッドボタン、チャンネル登録、ツイッターフォローなんかしていただけるとすごく嬉しいです。ご視聴いただきありがとうございます。次の動画でお会いしましょう。